moments are the important moments that connect us. 杞憂な名古屋。皆さんこんばんは。9月24日火曜日午後10時になりました。沖縄県宜野湾市にある FM 宜野湾から周波数 79.7MHz コールサイン JOZZ0CGFM 名古屋にあるダンサースタジオから杞憂な名古屋をお送りいたします。門王寺はですね、至ってね、健康と言いたいんですけども、いろいろとね、節制をしていまして、今はね、ちょこっとね、この番組が始まる前にね、ダンサーズとね、みそちゃんと話をしましたけども、玄米おにぎりをね、いただいてましてね、それがね、1週間のうちにね、月火水木金で、結構それを食べてるんですけども、ちょっと健康的になったのかなと思いながら、毎日仕事をしております。スズリ王子マスクマンでございます。はい、ちょっと涼しくなったので久しぶりに張り切って草刈りを昨日したんですけれども、今日朝起きておやって思ったんですけど、どんどん夕方にかけて筋肉痛がひどくなってく、なんかタイムラグがある筋肉痛ってどうなんだろうって思ってる味噌煮込みスキーと、草刈りをですね、2日間やったんですね、この連休中に。で、初日がすっごい暑くてですね、湿気が多かったんですけど、で、3日目の日にまた2回目の草刈りやったんですね。で、乾燥してたんですよね、結構。でそれはいいんですけども、もうですね、蚊に刺されまして、ガジャンなんですよ、ガジャン。もうこれでボコボコになって、背中がまだら模様になったダンサーズでございます。はい、そうなのよ、なんかかわいそうじゃん。いや、蚊取り線香から離れて作業してたもん。そういうことね。はい、こんな3人がお届けします。今夜のテーマは声、ボイス。今夜のテーマは声、ボイスです。メールアドレスは kiyu@kiyu.nagoya、kiyu@kiyu.nagoya です。 kiyu@kiyu.nagoya、 kiyu@kiyu.nagoya です。この番組はツイキャスライブでも配信しています。ツイキャスのサイトから FM 宜野湾で検索してください。またインターネットラジオ配信サイトマイチューナラジオからも放送しています。マイチューナラジオアプリまたはマイチューナラジオサイトから FM 宜野湾で検索してください。名古屋は栄養コーナー22時38分頃からとなります。この番組は陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト社会保険労務士法人、相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタックス、個人スポンサーさんです。グランレーナさん、名誉総裁賞受賞の首里饅頭那覇首里中村製菓、アートワーク部サイト FMJG、 お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市中田、おやつと軽食の店夢屋、太古式とオイルリンパトリートメントのリラクゼーションサロンなごみ、ネットワークカメラ録画システムのことなら D グラッド、貿易コンサルタント海外取引引っ越し代行は名古屋港区 JTA、 個人スポンサーさんです。真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りいたします。杞憂な名古屋。私ども東海協和の国内物流部は名古屋から北は北海道、南は沖縄まで最適な物流サービスを提供しております。安心確実迅速をモットーに創意工夫を凝らし、お客様の個々のニーズに応え心で届ける物流で皆様の暮らしをつなげていきます。どんな形状大きさの輸送もお任せください。これからも皆様の心強い物流パートナーとして、お問い合わせは電話 052-389-7817
東海協和まで。イテールクリエイト社会保険労務士法人は、小売業、コンビニエンスストアに特化した日本でも数少ない社会保険労務士事務所です。全国の小売業、コンビニオーナーの皆さんが抱えるお困りごとに寄り添い、問題解決いたします。人が集まらない、どうやって育てればいいんだろう、従業員の働きがいにつながるアイディアはないかなど、小さなことでもお気軽にご相談ください。お問い合わせは電話 03-5357-1182、 またはコンビニ社労士で検索。相続対策は万全ですか？税理士法人ベスタックスは、財産カウンセリングにおいて相続に関するお悩みを問題解決し、最善のご提案をいたします。大切な家族と争わないために、事前の準備から相続の発生後まで、信頼できる相談相手として全力でサポートいたします。相続、税金、手続きなど少しでも不安な皆様、ぜひ経験豊富なベスタックスにご相談ください。お問い合わせは電話 03-6421-2296、 またはベスタックス相続で検索。キウナ名古屋。はい、じゃあですね、今日はもう先にですね、ツイキャスのコメントじゃなくしてですね、はい、メールをね、お読みしたいと思いますよ。おやおや、はい、うん、ちょっとですね、はい、うん、わかりました、はい、うん、はい、はい、いいですか、はい、王子ダンサーズさん、ウィソニコミスキーさん、こんばん名古屋、タカボです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。テーマ声、若い頃から三大天王並みの高音ボイスでしたね。あ、声高いんだ。それで低い声の人に憧れを持っていたんですね。何度か強く低い声になりたいと念じた時に風邪をひいてしまう時があって、その度に喉を痛めて声が低くなるんですよね。あ、そうだよね、ちょっとね、うん、ガラガラっとしちゃうのかな。変声期かなと願ったのですが残念が、喉を痛めてる時にラッキーなこともあって、仕事で苦情の電話がかかってきた時に電話対応したのですが、その時のダンディーな低音ボイスのおかげか説得力があるように聞こえたのでしょうと。あ、そうだね、お客様も私の説得に納得されて、解決へと導けました。やはり声は最も重要な要素なんだなと改めて思いました。声は声なということでございます。もうね、結構そうですよね、なんか渋い声でね、喋ると結構こう説得力があるっていうのはね、あると思いますけどね、うん、まあ王子のようにちょっと半分おちゃらけた声してると、誰も聞いてくれないっていうね、そういう寂しい結果がたまにはありますけども。トークの質も関係あるんじゃないですか。 あ、そうなの、はい、あ、そトークの質も関係あると思いますよ。あ、そうですか。あ、そうなの、はい、高坊さんがツイキャスでね、はい、王子の声悪くないですよ、いや良いですよ、ただ声なき声に耳を傾けない、そこが残念ですよね。このままだと打倒王子の革命が起きないとも限りませんよ。あら、そうなの。まあでもですね、でもね、若い頃に比べてやっぱり声の質っていうのはね、うん、やっぱ変わってきてるみたいですね。うん、やっぱりもうちょっと昔はね、はい、若い頃って声が高かったと思うんですけど、うん、どんどんね、年齢とともに、うん、しゃがれてくるってわけじゃないですけども、まあおじさんボイスになってくるのかな。おじさんボイス、うん、ちょっとね、なんか昔に比べると低くなってるよっていうのを指摘されたことがございますので、はい、うん、あ、やっぱりそうなんだなと思って、うん、喉も衰えちゃうのかなと思いましたよ。まあ、はい、どうなんですかね、まあ、うん、加齢による変性期なんでしょうね。加齢による変性期、あ、でもね、本当にそれ変性期っていうの、うん、でもね、加齢はあると思うよ、本当に、うん、はい、はい、ですね、うん、メールが来てるんですけれども、 あ、ちょっとそれ特別なメールですよ、うん、ラジオネーム、あ、ちょっとじゃあちょっと美女としてエコー入れようと思います。特別なって、ちょっと特別ですので、え、これですか、
なんか特別かな。まあ、そうですね、特別ですね、うんうん、はい、はい、ちょっとビジオとしてエコーつけますので、はい、ちょっと皆さん、あのリスナーの皆さんよく聞いてください、うんうん、はい。ラジオネーム東の谷のしんちゃんさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。大事なのは時間ですね。あれ、その前にタイトル、テーマ、お金と時間どっちが大事。わで、お金は働けば手に入りますが、うん、過ぎた時間はどうやっても取り返せないですからね。特に子どもとの時間、小さい頃だけですね。あ、小さい頃だけですからね。親と一緒の時間を過ごせるのは。あれ、これさ、テーマが、うん、この旧名古屋のテーマではないんですけども、うん、こういった場合は、あの先週もあ、そういえばいただきましたね。先週も、はい、東の大学のちんちゃんさん、はい、いただきましたね、うん、そうですね、うん、あの今週もいただきました。ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、いつも旧名古屋のアドレスに送ってくださるんですが、はい、送っていただいてるんですけども、うん、はい、どの番組なのかがわからない、うんうん、本当ですね、はい、どなたか教えてあげてください、うん、誰か東の谷のしんちゃんさんに間違えてるよって、うん、はい、お伝えくださいませ。あ、高尾さん、はい、マイオアシス、マイオアシス、沖縄大好きさんもマイオアシス、はい、高尾さん、沖縄大好きさん、東の谷のしんちゃんさんに教えてあげていただけますでしょうか。もうずっと来てますので、何週間目ですかね、これ、はい、5週ぐらいですかね、なので今回はちょっと目立つようにお呼びさせていただきました、うん、どうやってって高尾さんが聞いてますけど、ツイキャスで絡んでください。はい、はい、そうですね、うん、はい、はい、よろしくお願いします。なんかこう、はい、何かね、はい、風の便りに教えてあげてください、はい、だから風の便りっていうか、まあ、東の谷から来るかもしれないですけど、まあまあそうですね、はい、はい、もう5週間ぐらいかな、気がついてるかな、そうそう、メールね、こういったお便りいただくのは嬉しいんですけども、うんうん、残念ながら旧名古屋で実はダンサーズこっそりなんか転送してるんだよね。いや、やめました。やめました。やめたの。最初転送したんですけども、うんうん、いつまで来るかなと思いながら、うんうん、はい、様子を見させていただいて、ずっと転送したらきっとこのアドレスいいって思うでしょうね。なので、うん、はい、はい、誰かお伝えてあげてください。そうですね、よろしくお願いします。はい、あつばさん、LINE 今日は LINE 来なかったな。ね、LINE ですね。実はあんまり調子が良くなくてですね。はい。投稿回数が月に何回って決まってまして、うん、それを超えると送れなくなっちゃうんですよ。なので、すいません、大変申し訳ございませんけど、X、インスタグラム、フェイスブック、スレッド、アスレッツ、うん、このいずれかで告知しておりますので、そちらの方でお願いいたします。あ、回数制限があるんですね、うん、あれ、LINE、うんうん。そうなんですよ。うんうんうん、そうか、あれじゃないの、ダンサーズなんか、うん、写真とかひっつけすぎたんじゃないですか、うん、と思うので、うん、もうちょっと考えた方がいいかもですね、送り方を考えようかと思います、うん、ね、何あれだけど回数制限ってなんか追加料金したらなくなるんじゃないの、あ、お金がかかるんです。お金がね、もう、あ、もう限られた予算でやってる番組ですからね、そこまでですね、潤沢な予算はありませんので、本当ですよね、はい、今年そういえばイベントないですね。ないですね。キウナゴボみたいなイベントどうしちゃったんですか。やりたいですか。いや、っていうよりあれですよね、うんうん、この間パソコン壊れたんでしたよね。壊れた。うん、もう予算、うん、まあ、そういうね、なんやかんやですね、機材類いろいろさ、うん、そう、最近よく買ってます。スタジオじゃない分、うんうん、キウナゴヤので揃えなきゃいけないっていう辛さがありますよね。はい。だからね、出力経費がね、かかりますもんね。しかもね、あれですもんね、うん、特別に通信もしてますしね、うん、データ送ってるんですもんね、音声データをね、FM のワニがですね、ないので。うんうん、今ちょうどですね、王子のところにあるヤンバルクイナー、はい、このかぼちゃで口塞いでやりました。そう、あれなんか向き変えてるけど、どうしたの、ちょっといじめないでちょうだい。これいつの間にかですね、はい、これツイキャスのコメントにね、うん、高尾さんが恥ずかしがり屋の王子って、うん、よく見たら、あれ王子の顔映ってないじゃんっていう、そのなこれ何、ボール、
帽子じゃない、かぼちゃ。あ、かぼちゃなのね。しかも違うんですよ、ハロウィンのは分かってるんですけど、うんうん、ハロウィンもうちょっと可愛くしてあったのにどうしてこういうことすんの。どういうわけか今見ると ねもう王子バッチリかかっちゃってるもんね。ねえ、本当ですよ、何すんのダンサーズ。はい。ということで、はい、じゃあメールいきますよ。はい、では、テーマ声でいただいております。やすさやかさんです。あら、はい、いらっしゃい、ありがとうございます。はい、いらっしゃい、いらっしゃいって何。お店じゃないんだから。いいよ。ダンサーさん、みそにさん、そして滑り王子、こんばんは。こんばんは。こんばんは。コンビニ社労士のやすさやかです。ありがとうございます。ありがとうございます。お世話になっております。今日は地元から上京する重鎮の接待がありリアタイ参加ができず申し訳ありません。いえ、とんでもありません。こういうと言えば、いつもポン出しでは大変お世話になっております。こちらこそ、いやいや、こちらこそ大変使ってくださりとても嬉しいです。ただ幻のポン出しはそうきっと今日も出ないのでしょうね。王子が本当に本当に素晴らしい行いをされたら、もしかしたら、もしかしたら流れるかもしれませんね。その時を楽しみにお待ちしておりますということです。あ、この素晴らしい行いっていうこと、行いですか。はい、いつもですね、はい、やすさんね、素晴らしいトークはしておりますので、うん、まあ、特にですね、ゲストの方が見れた時にはね、もう自画自賛でね、素晴らしいトークをしてますので、そういう時にはね、使っていただきたいなって、ダンサーズにね、いつまで言ってるんですけどもね、うん、いつまで経っても出ないですね。うん、このポン出しはやすさんの番組には出たんですよ。そうだね。あ、そうです、そうです、うん、そうだね。やすさんの番組っていうのは毎週金曜日、はい、ウィークリーコンビニラジオ21時からの ね、はい、番組で、はい、ね、特別にねちょっと出させていただいて、うん、そのね、はい、ただ紀伊名古屋ではきっと出ないでしょうからっていうことで、はい、番組でね、はい、お届けした時代ですね、はい、ヤスさんの番組で。そう、ヤスさんの番組に、うん、ああそう、あえてってことで紀伊名古屋には出ない。紀伊名古屋でだからヤスさん言ってるじゃないですか、いい行いをすれば出てくるよっていう。いい行いですもんね。行いとなると、まあ、まあ、直接ね、会ってあれですね、行いですからね。まあ、正直言います、やすさん厳しいと思います。厳しい。厳しいと思います、ね、はい。あ、そうです、はい、ですね。ツイキャスで、うん、カープボーイさん、あ、じゃあツイキャス読んでいきますよ。はい、はい。カープボーイさんが、玄米食べるときはちゃんと噛まないとダメらしいけど大丈夫かな。あ、ね、本当にそうなんですよ。なんかせっかちっぽいんだよな、うん、マスクマンさんって、うん、ね、読まれてるよ。俺このコメント見たときに、うん、まさしくその通りなんだよね。こうね、玄米ご飯とかね、うん、おにぎりをねこう出していただくんですけども、うん、よく噛んで食べてくださいね王子って言われるんですけども、うん、腹減ってたらそんなこと考えられないもの。右手と左手に持っててパクパク食っちゃうんだから。食べるの早い方ですか。食べるとき早い方ですね。あまり噛まないんですね。あ、そのね、噛んでる噛んでないっていうのがね、あんまりこの把握できてないっていうのかな。どこら辺までがよく噛んでるっていうのがね、うん、あんまり把握してないんですけども。自覚がないのね。そう。で、自分で、あ、ゆっくり、なんていうのかな、よく噛んでっていうふうに思えば、うん、多分食べてるんでしょうけども、まあ、普段の食べ方をしてると多分早いんでしょうね。あ、うん、きっと噛んでないでしょうね、あんまりね、きっとね。沖縄大好きさん、こんばん、名古屋ということでね。名古屋、沖縄大好きさんは、はい、沖縄大好きさんの大好きを叫ぼうという番組で土曜日の、25時になるのかな、はいはい、25時に放送しております。そしてごめんなさい、高保さん、恥ずかしがり屋の王子ということでね、コメントいただいておりますけれども、高保さんは、毎週土曜日の16時から高保のキックオフという番組でオンエアしております。サッカーの、ね、審判員さんの、はい、ね、トークということで、はいはい。それから、フリーダムラジオワッチーさん、こんばん、キリ名古屋の皆さん、こんばんは。こんばんは。ようやく秋になりましたが、昼間はまだ暑い、うん、今日この頃、先ほどまで声だけでツイキャス配信していましたということで。あ、そうそう、ツイキャス配信されていて、うん、なんかね、FM ギノアのパーソナリティになるべく、ね、なんか練習をされてるということでね。あ、うん、ね、頑張ってください。そこでなれます。え、そうなの。はい、そこでなれます。ほう、だっ
って考えてみてくださいよ、この隣にいる男が。ああ、そうね、うん、このようなトークでやれてますからね。そうそう、たまにね、着地点も見出せないのに、うん、たまに、うん、あの着地点はいつもあの、たまにね、たまに着地点がね。あ、そうなの。あ、高坊さんが、はい、筋肉痛タイムラグにはノーコメントということで、はい、ノーコメントでお願いします。トングーさん、うん、委員の皆様こんばんはということで、こんばんは、委員になってる、委員です、はい、委員ですか、うん、あ、はい、委員です、はい、いいよね。カープボーイさんが、子供の頃お家にあったラジカセでカセットテープに自分の声録音した時人の声だと思ったことがあるよ。ああ、あの自分の声が聞いてる声と喋ってる時の声となんとなく違うんですよね、うん、で最初に自分ラジオで自分の声聞いた時何か違和感だった、あれ何だったかな、確かににあヌーソーガかなだったかな、最初に出たのリスナーさんがということで、はい、サッチさんこんばんみー、こんばんみー、お久しぶりでございます、ということでね、はい、お久しぶりです。サッチさんは、うん、サッチさん気まぐれラジオということでね、日曜日の20時半から放送しています、うんうん、はい、はい、FMJGC さんこんばんはということで、はい、こんばんは、はい、そしてなんか皆さんあれですね、あのコメントくださる方皆さん番組持っていらして、はい、FMJGC さんは、はい、あの FM 読谷の方でね、フルムーン上空レディオショーということで、うん、はい、土曜日の日曜日、間違えた、日曜日のすいません、日曜日の、21時から放送しています、はい、はい、で皆さん本当にねラジオやられてるので、うん、はい、そうですね、うん、はい、そしてね、あの埼玉の郷さん、ダンさんさん、みそさん、今回も何かとかぶってしまっているおうちこんばんはということで、はい、こんばんは、はい、こんばんは、で、ね、あの何かとかぶっている、そうですね、ヤンバルクイナになんか最近ずっと邪魔されっぱなしですね、はい、はい、トングーさん、俺は編成前、たきさんのごとし高かったため、ちょうど中学に上がるタイミングで低くなった声を受け入れきれず、無理してより高い声を出すも裏返ったりで2ヶ月は若干いじめられっ子になりましたが、しかし低い声に慣れて話せるようになってからは超絶楽しい中学ライフ過ごせましたよということで、うん、はい、そうですね、あのさん声ちょ、ね、低い声ですよね。なんか今トングさんのコメント、うん、あ、トングさんです、ごめんなさい、うんうん、ごめんなさい、間違えました、はい、すいませんでした、はい、ということでね、あ、そうそう、皆さんそう迷わしつということで、そうそう、どうやって伝えましょうって、沖縄大好きさんが出ますけど ね、どうやって伝えましょう、はい、で、あ、そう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 、カープボーイさんが、小磯さんの番組に間違って柳さんこんばんはってメール普通に小磯さんが読むみたいな感じでっていうことで、あ、はい、あ、そうそう、うん、でもねありますよね、ね、違う曲にね送るっていうのはね、うん、あの私いや何回もありましたけど、うん、ね、前あの玉城みかんさんがやってたバルーンに送ったつもりが送られてなくて、どうもミューシャに送られてたという、うんうんいうことはありました、うんうん、ありましたね、まあ、そんなあると思いますよ、はい、で、あのどなたか忘れたけど、あのメールが来たんですよ、間違ってますって、うんうんうん、で間違ってたので転送しておきましたってそういう返事もありました、なんかありますね、私もなんか転送しておきますとか言われたことあります、はい、転送しておきましたっていうのもありました、はい、そうそう、あのサッチさんが声、小さい頃から自分の声は正直嫌いですねって、最近少し慣れてきたけどって、王子今でも嫌いよ、あ、その声ですか、まあ、自分の声とこの喋り方好きじゃないんだもん、うん、好きじゃないんだもんって言いながらね、でもこんだけ喋ってるけどね、うん、あの皆さんどういう風にね、うん、あの受け止められてるかね、あの、王子わからないですけども、うん、あの王子として見たら、うん、なんかあんまりね、あの昔からなんですけど、はい、うん、あんまり好きじゃないんですよね。でやっぱり先ほどの、こう録音した声って、はい、なんか違うじゃないですか、はい、うん、なんかそれがね、あんまり、受け入れられないっていうのかな、自分で、うん、受け入れられない、うん、
なんかね、そんなのが前昔からあるんですけど、うん、だから今でもそのね、名残というのかな、まあこう今も聞いてもね、あんまり好きじゃないんですよね、自分の声が。もうちょっと綺麗なとかね、いい声にしてほしいんだけどな。そうで、結局自分でアーカイブ聞かないから反省会しないのよね、うん、まあそうだね聞いた方がいいと思いますよ。聞いた方がいいと思うよ、ね、はい、声がとかじゃなくてさ、はい、いつもトークの着地点が見出せないのを反省会した方がいいと思うんだけど。声が命です。 あとあのトークの品質ですね。そうそう、品質、それ自分の声悩む前にさ、あの、ね、あのトークの品質を悩んだら、あのそれはもうあのね、うん、聞き返す間もなくね、はい、あのいつもバッチリでございますんで。おだまり、あ違う、はい、じゃあメール読みます。はい、ジェニガタケイブさんからです、はい、ありがとうございます。本日のテーマ声ボイスですが、私の声は元から地声が大きく、声が大きいために少しトーンを下げてと言われますが、はい、今ごめんなさい、うん、激しく同意してしまいました、うん、トーンを下げても他の人よりも声が大きいために調整がなかなかうまくできないですね。不器用な性格がゆえにですが、うん、あとはアップにゲリラ出演した際にパーソナリティと話しますが、ラジコで拝聴したら自分の声ってこんな低い感じの変な声だったのかと思ったりしますね、うん、お三方さんは自分の声を後で聞いたらどのように感じましたかということで。まあ変な声だなと、うん、あんまり好きじゃないですの、まあまあ王子のことは言えないですけど、うんうん、正直好きじゃないですけれども、慣れましたね。でも、 もう仕方がない、うん、今これ喋ってるんですけど、ヘッドホンから自分の声聞こえますから、うん、まあ、変な感じですよね。変な感じですよね。あのね、はい、こう、まあ、王子の場合だと、こう喋ってる声とこう歌声で、ね、うん、歌うカラオケなんかで歌を歌ってる時の声っていうのは違うんですけど、はい、あの歌の声はこうちゃんと自分でね、こう受け止められるっていうのかな、うん、あるんですけど、こう喋ってる声はね、なんかね、あんまりね、好きになれないんですよね。なんとかね、そこら辺がわからないんですけど、うん、でやっぱりちょっとこう声質も変わるのかな、歌を歌ってる時とこう喋ってる時っていうのは。じゃあボイスチェンジャー使いますか。あ、いいねボイスチェンジャー、ね、なんかまたそうしたらあれみたいじゃないですか、なんか犯人じゃなくてなんだっけ、はい、よくね、うん、なんかこう、うん、秘密組織のなんか秘密組織のインタビューみたいなやつ、なんか危ない人じゃないそしたらねえ、よくありますよね、うん、まあ、あまり、ね、大きい声では言いませんけどね、うん、あ、岐阜の9人のバーバーさん、こんばんは。こんばんは。夕ご飯作りながら聞いてます。王子、私も自分の声嫌いですよって。もうね、あの王子ね、でもね、女性の声はね、どの声聞いてもね大好きですけどね。ほう、うん、なんかこうね、やっぱり自分とは違うなっていうね、うん、まあ、男性女性があると思いますけども、うん、女性の声はねすごいね、うん、受け入れられるんですよね。その低い声の方でもね、うん、高い声の方でも、うんうん、それ声とか関係なくてじゃなくて、あそれ どういう感じの女性の声だと、どういう感じがいいんですか。いや、どういう感じでって言われると難しいんですけども、はいはい、こう全般的に女性の声が好きっていうね、聞き入れやすいっていうのかな。どういう声でも、うん、どういう声でも、女性の声はね、だから例えばこう声だけ聞いてて男性だけども、うん、こう女性の声を、ね、出せる方だと、うん、まあ、間違えちゃいますよね、うんうん、あ、こうなんていうのかな、あ、いい感じっていう風に、うん、王子の耳が捉えるっていう。じゃあこれはどうなんですか。王子滑ってます。声はいいんですけどね、言ってる内容がちょっとあれですよねうん、あ、沖縄大好きさんが、うん、王子の滑りトークに着地点っていう名のオチがない。なかなか難しいでしょオチがないってことで、そこら辺はみんなが探ってほしいなと思うんですけどね、王子どこで落とすのかなっていうね、うん、そこら辺を自分レスナーの方がここに探ってください。ちょっと今笑っちゃったんですけど、高本さんが、はい、食事は噛まないのにトークでは笑いってなって上手ですね。はい、あ、カーボーイさんが、はい、昨日 T サージの公開放送で赤瓦のアロマプレートをゲットできた。ラッキークッキーヤシュラッキー。なかなかいい、なかなかいい。なんでバシッと叩くの。いいよ、いいよ。あれでしょ、これはラッキーマンの、あれ知らないの？ラッキーマンのあれですよ。ラッキーマン。うん、漫画のジャンプだったかな。ああ、なんかラッキーマンって。うんうんうん、そしたら沖縄出しさんが、うん、ラッキークッキーもんじゃ焼きってなってるけど。あ、それもいいね。いいね。なんでそんなバシバシ、こらこらリスナーさんバシバシしちゃダメですよ。
はい、で、あ、でカーポイさんがひげを剃っても薬満さんが反省会したら個性死んじゃうんじゃないの笑。個性、まあ個性というよりですね、たまにちょっと放送禁止用語を言いそうな時もありますしね。あ、そうそう、高坊さん、そうそう、さっき言ってたのプライバシーに配慮していますってモザイク声されてるあの場面です。そうそう、それそれそれ、はい、それです、それです。もう放送禁止というよりはですね、はい、まああのどこら辺までを捉えてね、あの放送禁止というふうにね、あの思われるかわからないですけども、まあ、あのありのままをあのお伝えすると結構ね、あの、なんていうの、厳しいとこまでね喋っちゃうっていうね。何ですか、ちょっと今言葉を考えちゃいましたけど ね、はい、うん、ね、ありのままをお伝えするというね。あれでもサッチーさんがね、はい、はい、番組の着地点がいつも定まってませんって、番組同様気まぐれなのでいっかって思ってますって。あ、まあそうだね、あの気まぐれというよりはですね、サッチーさんはだって気まぐれラジオっていうタイトルなんですもん。そういうことね。で、そうだよ、で王子もその気まぐれでいけばいいって感じ。いやいや、なんでなんで、お黙り、キユ名古屋気まぐれじゃダメですよ。え、あの一応ほら、はい、かっこたるこう何、あの、うん、コンセプトがあるんですよ。まあありますよ ね、あのいつも王子が言ってるコンセプト、何ですか、何ですか、それはあのもうみんな覚えたでしょ。じゃあ自分で言ってくださいよ。何ですか。あのね、はい、クラシカルでね、アカデミックでございますよ。もうそういう番組をね志しておりますの で、 で、あのー、じゃあメール読みましょうかね。はい、メール紹介します。はい、はい、今夜も元気にこんばんは、こんばんは、みんなの沖縄 T シャツパパヤです。ありがとうございます。今夜のテーマ、声、自分ではわからないんですが、私と母の声は似ているみたいで、実家の固定電話にかかってきた電話に出るといろいろ紛らわしい感じになります。そんな実家には母にしか懐いていない猫がいて、またたびやチュールなども効果がなく、ただ眺めてめでることしかできないんですが、ある日突然私の足にスリスリ甘えてきたんです。これは高い餌の効果が出たのかと喜んでいたら、私の顔を見るなり間違えたという感じの表情をして逃げていきました。声だけ聞いて母と間違えたんでしょうね。その瞬間がこちらです。ということで写真もいただいておりますけど、可愛いんですけれど、あれですね、きっとお母さんにしかついてない感じがなんとなくわかる気がしますけれどね、うん、ちょっと気品のあるというかね、そんな感じの猫ちゃんですね。可愛らしい。やっぱりね、はい、親子ご兄弟ね、うん、あの声似てるっていう方ね、たくさんいらっしゃいますもんね、うん、よく声似てんだっていう風に ね、王子も言われたことありましたね。誰と似てる、まあ、うちのですね、はい、まあ、王様ですね、うん、王様とね、よくね、はい、どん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 今年をね取っていくうちに、なんかよく似てきたねっていうのは言われたことありますね。あ、そうか、だんだん王子が王様の方に似てきて、ね、似てくるんだけど、うん、どう考えてもですね、はい、そこからこの位が上がっていかないっていう。いつになったら上げてくれるのっていう。いや、だから王子は王子のままってことですね。そうなのよ、うん、年だいぶいってんのにね、王子のままなんだから。いくつになっても王子ですね。そう、 そうなんですよ。はい、永遠の王子様。そうなんでございます。はい、はい、じゃあメールご紹介します。はい、はい、うどん県大好きさんからです。ありがとうございます。ありがとうございます。私は中学入学後、合唱部に入りましたが、先輩に何度も叱られ、最初は平気でしたが、次第に耐えられなくなりました。夏休みに入る前に退部しました。ああ、ということはこの合唱部のその、練習っていうのかな。うん、それが大変あれだったんだよね。その。まあ、厳しいというかあれなんだよね、叱られ何度も叱られてるってことで、うん、でもそれもさ、どういうふうなんだろうね、この合唱部の先輩が怒るっていうのは、もっと大きい声を出しなさいとかなのかな、うん、綺麗な声を出しなさいっていうのはなかなか難しいですもんね、うんうん、だから多分大きい声出して、歌いましょうっていうような感じなのかな、うんうん、でもね、なかなかそういうのもね、厳しいですけども、まあ、王子もですね、まあなんかカンカン言われるとですね、はい、うん、心はね、本当は折れてるんですけども、ん、心は折れてるんですけども、いつの間にか聞き流してるっていうね。さっきの沖縄大好きさん、うん、
クラシカルでアカデミックってなってて、それいつも言ってることだから、高尾さんが初めて聞きましたよ、うん、そう、クラシアンと赤マムシチックのラジオってなってあのね、これよく言ってるから、あのもしね、調べていただくとですね、あの、はい、分かると思うんですけども、はい、うん、これはね、あのいい言葉とかね、このコンセプトですので、うん、はい、ということで、はい、ということで、はい、CM です。はい、中村製菓は那覇首里に創業して64年、月桃や泡盛など激戦素材で作り上げた首里饅頭とくんぴん、こだわりの琉球菓子をご賞味ください。ユイレール首里駅から徒歩3分、電話 098-884-5901。 中村製菓。 FMJG アートワークウェブサイトオープン。オリジナルモノクロキャラクターアンドオブジェクトの実験的ミュージアム、ご訪問は fmjg.jp まで。ただいま独自企画品開発中。おやつと軽食の店夢屋。那覇市長田にあるおやつと軽食の店夢屋は、あなたの町のお菓子屋さん。お小遣いで買えるお菓子でいっぱい。沖縄大学から徒歩2分。詳しい場所は地図アプリで検索。リラクゼーションのゴミはお客様に合わせた施術をしています。疲れてるから癒されたい、腰が最近痛いといったことなど幅広くサポート、体験したことのない施術をお約束いたします。お問い合わせは名古屋市緑区リラクゼーションサロンのゴミで検索。 Dグラッド はネットワークカメラシステム、ポップシステムの開発、製造、販売をしています。お見積もりから設置運用までワンスポットサポート、安心のセキュリティをお約束いたします。お問い合わせは Dグラッド で検索。 JTA は海運航空海外貿易コンサルタント業、海外引っ越し取引代行を行っています。物流を通じて世界各国と日本を橋渡し、お問い合わせは電話 052-653-2311 まで。名古屋は栄養コーナーですけれども、はい、うん、何か連絡情報があるみたいですか？うん、そうですね、はい、実はですね、キウ名古屋、はい、10月からも続きます。やったやったね。なんですが、うんうん、はい、10月1日ですね、はい、うん、我々のこの旧名古屋6年目に突入なんですよ。おお、なかなかですよ。だから、うん、9月末で5年で、うん、次は6年目ってことですね、うん、10月から。そうなんですよ、うん、いやー、満5年やったんですよね。え、うん、すごい、5年もやったんですね。やったんですよ。おう、どうです、5年間やってきまして、うん、いや、もうなんかもういつものこうなんていうのかな、もう流れという言い方は変ですけども、うん、まあこれがあってね、この旧名古屋があっての、うん、あのまあ王子になってますので、うん、ね、旧名古屋、あ、もう一回お願いします。旧名古屋あっての王子でございますので、でこれなければ、うん、あの王子がこの世に出ることがありませんでしたので、ね、で本当にそうですね、この皆様のおかげでですね、この王子もね、徐々にこう成長してですね、うん、こうやって皆様ので、まあ、前でというかね、徐々に成長して、うん、お話できるようになりましたので、はい、まあ、それまではもっとひどかったですからね、まあ、今もそうですけども、まあ、漢字読めない、噛むはね、はい、何言ってるか、その、ね、いや漢字読めないのは今でもだよ、今でもです、あ、今でも、
うん、だからね、あの、着地点が見えてないよとかね、はい、それは変わらないですね、うん、変わらんですね、うん、もうちょっと成長するといいな。でもね、あのちょっとこう皆様のね、うん、あの聞きやすさ、あの、うん、王子のこのトークの聞きやすさはね、うん、あの昔に比べたらあるんじゃないかなとは思うんですけど、聞きやすさ、うんうん、どんな風に、いや内容がちょっとあの、はい、まろやかになってるでしょ、昔に比べると。まろやかかな、うん、あの年を重ね、まろやかって表現合ってるかな。え、まあ、まろやかではないな。ない、うん、あのよく言うじゃないですか、あのね、はい、年を取るたびにあの、ね、角が取れてね、あの丸くなっていくっていうのをねよく言うでしょ、はいはいはい、それと一緒ですよ、ね、昔はとんがったねトークだったのがね、うん、今はねこう丸みを帯びてですね、うんうん、あの皆様にあの親しまれるようなと、あれはあれを丸みと言っていいのかわかんないですけど、はい、高保さん、エフェメギノアンの誕生日でもありますね、10月1日って。そうですね、実はですね、うん、その5年前2019年10月に旧名古屋スタートしたんですけども、うん、その日も10月1日だったんです。あ、うん、本当に10月1日だったんですね、うんうん、10月1日なんですよ。おで今度も10月1日がオンエアあるんですね、うん、あ、そうなんです、うん、あ、たまたまその1日なんですね、うんうん、そうなんですよ。おなので、いや6年目に突入、ね、うん、あ、FMG 自身さんが、うん、おーすげー番組開始5周年って言われてますけれどね、はい、新地さんのフルムーンジョーグレディオショーはもうもっと大先輩ですからね、もう十何年ですかね、14年、うんうん、FM 読谷が開局してからってずっと言われてたので、はい、ねえ、いやいやいや、もう全然足元にも及ばずですね、はい、ひだむラジオ、わっちさんが、うん、キリナゴヤ5周年おめでとうございますということでありがとうございます。ありがとうございます。わっちさんが、うん、一瞬最終回かと思いました、時期が時期だけにって本当ですよね。ね、こういう時期って改変の時期なんでね、うんうんうん、どの番組もなんかドキドキしますよね、うん、はい、続くかどうかっていうのはね。だからもうみんながね、あれだと思ったんじゃないの、あの王子がもしかしたらさ、うん、まあ、あの違うあのね、うん、MC に変わっちゃうんじゃないのかなって、よくそういう話が出てますからね。ごめん、王子が MC 変わったとしても旧名古屋続きますよ多分。そうそう、だからね、そこら辺を皆さんがね、うん、あのドキドキしながら聞いたんじゃないのかな、うん、あ、ね、違う方に変わっちゃうんじゃないのかなみたいな、ね、変わっちゃうんじゃないのかな、ね、まあ、あの例えばですね、10月1日からね、今ちょうどですね、王子の顔の前にヤンバルクイーンなどカボチャが映ってますけども、うん、これ撮って、うん、あのすりガラスにしちゃうとかね。うん、あー、そういうね、うん、うん、ちょうどいい感じでボケちゃう感じでね、あ、でボイ、さっき今言ったあのボイスチェンジャー入れて、いや、それなんかニュースのさ、何かの報道番組の何かみたいじゃない、うん、それちょっとあの、ね、ちょっと違う感じだよ ね、 あれだよね、うん、それはちょっとなんかあの、よくあるね、ああいう、なんだっけ、ああいう、それこそ秘密のなんかね、そうだよ、お顔が出せない、声が出せないっていうね、そうそうそう、ブローカーですね、あ、まあそうだね、うん、なんかのブローカーみたいな、あ、そうそう、ブローカーとかですよね、はい、なんかありましたね、はい、で、沖縄大輝さんもご祝福5周年わっしょいわっしょいということでありがとうございます、ありがとうございます、はい、ということで、まあまあ、うん、10月も続きます、うん、はい、ということでよろしくお願いします、はい、お願いします、名古屋は栄養コーナーでした、はい、はい、メールご紹介します、はい、名古屋ネーム沖縄大好きさんからです、ありがとうございます。ダンサーさん、みそさん、王子、こんばん名古屋、名古屋、沖縄を愛する沖縄の ラジオリスナー、沖縄大好きです、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、テーマ声、もうすぐ9月が終わりますね、沖縄大好きの大好きを叫ぼう、はい、もう来月で5ヶ月を迎えます、おおめでとうございます、おめでとうございます、そんな僕も自分の声をラジオで発信していますが、めっちゃ楽しいです、おいいですね、うん、声といえば旧名古屋の皆さんも羽衣祭りの
特番協賛スポンサーとして CM、はい、出ていましたね、実は今回僕も今日から FM 技能湾羽衣祭りの特番の協賛スポンサーとして CM を、出させていただきました。おー、すごい、プラン D、FM 技能湾のみの方を選ばせていただきました。まなみさんから早速、本庁ラジオで、流れたとお知らせを受けました。このスポンサーの CM が流れたよというのを、まなみさんから聞いたということですね。皆さんは聞きましたか？我ながらシンプルに作りました。ちなみに今回の羽衣祭りだけでなく通常の番宣 CM も作りましたよ。スタジオで収録するつもりでしたが家の都合で行けずだったので今回自宅で収録しましたということでございます。ということはこれ通常の番宣はご自宅で収録したということですね。私たちというか急名古屋流れてんですか本当に。すいません、私流れてるところ聞いてないんです。聞いてないんですが、素材はいただいたんですけども、どなたか聞いたっていう方、ぜひいついつ聞いたっていうのをご一報ください。よろしくお願いします。本当に聞いてないんですよ。というかなんかタイミングが悪いのか何なのか、ないあれ本当流れてんのって思うぐらい聞いてないんですよ。ねえもうもしねどんなかお聞きになられた方、いついつの何時頃に流れたかっていうのを教えていただければありがたいです。ちなみに FM 小座の方でも流れてるそうなので、 FM 小座でも流れてる、よろしくお願いします。ちょうどね局長山下局長こんばんは。流れてるか教えてください、はい、教えてください。本当に流れてるのか若干心配になってきました。はい、沖縄大好きさんが旧名古屋の番宣 CM 流れて今日流れてましたよということでありがとうございます。よかったよかった。次回聞いた時には何月何日の何時頃に聞いたかを教えていただければありがたいです。よろしくお願いいたします。そうですね、高本さんリスラジオはほぼ聞かないのでって、あそかそかツイキャスでずっと聞いている方はね、なかなかあれなんですけれどもね、はい、で沖縄大好きさんがリスラジからも聞くので、この間大好きを叫ぼうの放送後とか日曜朝のチューン島歌が始まる前らへんとかだそうですよ。そうですか。にあったみたいです。わかりました。確認したい DM で教えますってお手数かけま す。よろしくお願いしま す。なかなかね、なんでしょうね、こう仕事している時とかなかなかリスラジ聞けないので、はい、でどのタイミングで流れてるのか全然わからないっていうね、そうなんですよね、はい、FM 小座も確認が しづらいんですよね。そうですか、そうですね、はい、そう、でもリスラジが流れてませんのでわかんないです。そうかそうか、そうですね、はい、はい、ありがとうございます。はい、じゃあメール、はい、メールご紹介します。はい、キュウリ農家の皆さんこんばんは、岐阜のキュウリのバーバーです。ありがとうございます。もうお食事はお作りになられたのかな。ちょっとね気になってましたね。そうですね、初めてカセットテープに吹き込んだ自分の声を聞いたとき、こんな声なのってとても嫌でしたね。やっぱりねちょっとね、なんていうのかな、想像と違うって場合がありますからね、自分の、ね、考えと声とね、好きな歌手の歌声は松山千春、吹きの塔の声が好きです。皆さんも歌声の好きな歌手いますかということでございます。こうね松山千春さんね、なんか昔歌ってましたね、今はあんまり歌わなくなりましたけど、でもそれ結構ね歌い方がこう似てたりっていうような感じでね、モノマネしてたわけじゃないんですけども、この歌い方がよく似てるって言われて昔ね歌ってましたね、はい、なるほど、だからそれでなんていうのかな、なりきるじゃないですけども、そうするとこううまく、なんか私王子のそれ聞いたことあるぞ、その歌 ありますよね、多分松本千春さん歌ってました、ね、いつか一緒にカラオケ行ったんだろう、で、そうやって歌うとこう上手に歌えてるような、感じになりますよね。で全然ね、声質も違うとか違うなんていうかな、難しい、声の出し方が難しい方だとねあんまり上手く歌えないですけども、わ
松山千春さんどうしてもねラジオのイメージが今強いんですよ、うんうん、そうですねお前らあとか言うようなそうそうそうだからねあの独特オンザレイディオでしたそうオンザレイディオです ね, ねインザレイディオってやってたね前ね それはあのカデカルさんのモノマネやってねそうだからねあのでも声綺麗なねあの男性の歌手なんかでも声綺麗な方がね、うん、あの結構王子は好きでしたね昔ね今はねちょっとまた違うんですけど、うんうんはい、あのやっぱり今のねダンサーでモノマネしましたけどもあの特に松本春さんってこう喋ってる時の、うん声のイメージとね歌う時って違いますんで、うんうん、それ歌ってる時ちょっとこう柔らかい感じですよね、うんでこう結構松山千春さんっていうのはこう名古屋の話とか出るんですよね、うん、名古屋よく来てた、うんうんうん、よくあの何でしたっけプロモーターさんのサンデーフォークさんでしたっけ、うん、なんかねとの方と仲いいからよくねその話されてますよね、うん、あの宮地幸雄さんはどこのラジオの方でしたっけうん、今は、うん、あの今 CBC、うん、あの方とはね、うん、だから仲良しみたいで昔からよくね、うん、一緒にラジオやったりとかですねゲストに呼んでとかやってましたんで名古屋と結構ゆかりがあるような感じですね、うんうん、ですね、うん、はい、ありがとうございます、はい、ではメール紹介しますね、はいはいダンサーさん、みそにこみすきさん、マスクマンさん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。おばあからもらったプライベートジェットです。ありがとうございます。自分の声はどちらかというと高めであまり好きではないかな。落ち着いた聞き取りやすい声の方に出会うといいなって思います。皆様は好きな声はありますか。今日はだいぶ過ごしやすくなり職場でもエアコンを入れず扇風機のみで過ごせました。気温差も大きいので体調崩さないように気をつけてお過ごしくださいねっていうことです。ありがとうございます。ありがとうございます。好きな声ってありますか。うん、うん、好きな声ですね、うんうん、女性の好きな声とかあります。女性、うん、でも全般的に好きですからね。あ、しまった。またこんな質問しちゃったよ。言ったでしょ。そうだ、さっき言ってた。うんっね、じゃあ男性の、うん、男性好きな声は、うん、男性ですね、はい、でもこれもね、なかなかこう例えば歌ってる時の声が好きと、うん、こう喋ってる時の声が好きってまた違いますもんね。ね、違いますもんね、うんうん、今どうでしょうね。やっぱり歌でが上手だなというふうに思う方の声はね、よく聞こえちゃいますね、うんうん、よく一般的によく言われるのは玉置浩二さんとか、あ、うん、もういい声してるねっていうね、うん、皆さんが思うのと一緒でやっぱり王子もそれで感じますよね。声で言えば歌の小田和正さんの声とか好きですね、うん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 、歌の声ね、はい、なんか透き通った感じするじゃないですか、うんうん、で本当に玉置浩二さんね、結構大胆ですよね。ひろこ、キュッシュよとかいうふうにいきなり言ってるからね。はい、ということで、はい、これでまとめていいのかな、はい、エンディングです。はい、来週のテーマはラジオ。来週のテーマはラジオです。ラジオは時計代わりにしている、ラジオ投稿が楽しい、ラジオを作ったなどなど皆様のラジオのエピソードをお寄せください。この番組は陸上海上輸送一貫サポート名古屋東海協和、経営者様のお困りごと相談はリテールクリエイト社会保険労務士法人、相続などでお困りごと相談は税理士法人ベスタックス、個人スポンサーさんですグランレーナさん、名誉総裁賞受賞の首里まんじゅう那覇首里中村製菓、アートワーク部サイト FMJG、 お小遣いで買えるお菓子がいっぱい那覇市長田、おやつと軽食の店夢や、タイ古式とオイルリンパトリートメントのリラクゼーションサロンなごみ、ネットワークカメラ録画システムのことなら D グラッド、貿易コンサルタント海外引越し取引代行は名古屋港区 JTA、 個人スポンサーさんです真っ赤なメルセデスさん、こちらの提供でお送りしました。
はい、今週もお聞きくださいましてありがとうございました。タカモさんが、うん、壊れかけのレディオって書いてます。ああいいね。なんでチーになる。いいね。で、ね、タカモさんありがとうございます。追伸、うん、メール違いの件伝えましたよということでありがとうございます。え、どのように伝えたんだろう。ね、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございます。ワッチさんが今夜もありがとうで旧名古屋ということで、こちらこそありがとうございま す,、はい、います。それでは、ね、うん、閉店グロングロお聞きくださいましてありがとうございました。ありがとうございます。たまにはちょっとねエンディングの曲じっくり聞きたかったですよね。うん、うん、今日今日ねみさちゃんの振りがね、うん、あれいつもよりかね2テンポぐらい早いなと思って、うんうん、王子のあのガラガラ出すのをね、うん、ちょっと早めにいや、うん、もうちょっとなんかいろいろ言うのかなと思ってちょっと期待したんですけれど、いつも通りだったね。なんかね Q が出ましたんで言っちゃいましたけどね。うん、うん、いやその後になんかさいろいろやってくれるんかなと思って若干期待したんだけど。ああガラガラの後、ガラガラの後難しいですよ。いや、ガラガラの後、チャリンチャリンっていうのもありますけどね。はい、ね難しいんですけどね。台本がガラガラってペーターさんありがとうございます。ありがとうございます。はい、今週もありがとうございました。はい、来週も聞いてください。何だったっけ、6年目だね。6年目です。6年目です。はい、6年目もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、また来週です。来週ラジオです。